アパレルメーカーに勤めている。仕事に夢中になっていたら、あっという間にもう32歳だ。未だに結婚できない私に、両親は年々圧をかけてくるように、孫の顔はいつ見れるのと、私の顔を見るたびに言ってくる。うるさい親にうんざりしながらも、会社と家をただ往復する毎日。愛嬌もあって、仕事もできる後輩が羨ましくてしょうがない。プライベートも中途半端。私はだんだんと焦りと不安で身動きが取れなくなっていった。そんなもやもやした日々を送っていたところ、私は会社で大きなミスを犯してしまったのだ。一枚発注しようとした洋服が私のミスで数十着も届いた。他店舗も在庫があるため、洋服はセールに出すしかなくなり、上司は私にカンカンに怒っている。そんなバタバタの中で、私のフォローをしてくれたのは、ライバルでもある仕事ができる後輩。彼女はテキパキと過剰な在庫を他店に1枚ずつ発送する手続きをしてくれて、私にこう言ってくれたのだ。千秋さん、もう大丈夫ですよ。トラブルにならなくてよかったですね。きっと彼女も好意でフォローしてくれたのだろう。わかっているのだけど、お礼を言う私の表情は可愛くない顔をしていたと思う。案の定、上司は彼女に好印象を持ったようだ。上司に褒めちぎられている彼女を横目に、もやもやとする私。単純に嫉妬だ。自分でもわかっている。だけど、どんどん卑屈になる私は、逃げるようにそそくさと退社した。どうしよう。どこにも居場所がない。私はなぜだか涙がポロポロと止まらなくなった。このままアパートに戻っても、味気ない6畳のワンルームが私を待っているだけ。帰るのが本当に嫌だった私は、近くの公園に少し寄って、缶ビールでも開けてから帰ることに。近くのコンビニで缶ビールとおつまみを買い、公園のベンチに座って一休みする。缶ビールをプシュッと開け、ごくりと一口飲むと、思わず私はお酒の勢いでこう叫んだ。仕事に行くのも家に帰るのも嫌だ。我ながらバカみたいだと思いながらも、少し胸のつかえが下りた気がする。私はおつまみを食べようとお箸を探していると、突然誰かの声がしたのだ。お嬢さん、どうしたの？何か嫌なことでもあったの？え、誰だろう？私の絶叫、もしかして聞かれてた？私はカーッと顔が熱くなると、キョロキョロとあたりを見渡した。すると、私のベンチの背後に少し薄汚れた洋服のおじさんが立っていたのだ。私は思わず叫び出しそうになりながらも、冷静におじさんの身なりを観察していた。多分ホームレスだと思うが、その割にはすさんだ感じがしない。40代後半くらいに見えるおじさんは、明らかに人が良さそうだった。おじさんは私の警戒心を解くためか、自ら自分の名前を名乗ってくれた。三宅さんという方らしい。私はきっと誰かに話を聞いてもらいたかったのだろう。
普段だったら絶対にホームレスの人と話はしないけれど、この日に限って私はぽつりぽつりとおじさんに自分のことを話し始めていた。三宅さんは人生経験が豊富なのか、驚くほど聞き上手だし、私の仕事内容にも理解がある人だった。仕事ができる後輩の話も、もやもやしたことも、すべて熱心に相槌を打ってくれるではないか。私は三宅さんに話すまでは、自分が中途半端だから悪いのだと思っていたが、三宅さんはこう励ましてくれるのだ。誰にでも何をやってもうまくいかない時期はあるんだよ、と。しまいにはホームレスのおじさん相手に私が人生相談をしてしまう始末。三宅さんはこんな小娘相手に嫌な顔一つせずに気さくに相談に乗ってくれた。気がつくと私は会社での自分の立場や実家とのやりとりなど何でもかんでも話していた。途中お腹が空いた私はコンビニに行き、2人分の肉まんを調達。そして三宅さんの分のお酒も。それを2人で頬張りながら長い間熱心に話し込んでいた。泣いたり笑ったり、寒空の下で自分の気持ちを吐き出す。こんなにもすっきりしたのは初めての体験だ。私はすっかりいつもの元気を取り戻していた。そんな私の明るい様子を見て、三宅さんもとても嬉しそうな様子。最後に三宅さんはこう言って、私を自宅へと送り出してくれた。32歳なんてまだまだ若い。悩んでも苦しんでも逃げないこと。夜があるから明るい朝が来るんだよ。三宅さんは私にそう言うと、はっとしたように一瞬顔を歪めた。そしてまた笑顔に戻ると、私にいつまでも手を振ってくれた。あれから1週間が経った。すっかり元気を取り戻した私は、この前のミスを挽回するために懸命に働いた。その成果もあり、私の売り上げはなんと全国の店舗の中で個人のナンバーワンに。高価な冬物のアウターを何枚も私が売ったことが売り上げを押し上げたのだ。そして自分の発注ミスだった洋服も何枚か売ることができた。先日の大ポカをなんとかリカバリーできて、いつもは厳しい上司もこう声をかけてくれた。そう、それでいいんだよ。ミスをしたら全力で取り返す。言い訳しないでよく頑張った。珍しく私を褒めてくれて、ご褒美に今日は寿司をおごるぞ。とお誘いまで。私は三宅さんとの出会いに心から感謝していた。上司が連れて行ってくれたのは、創業50年を超えるという老舗の名店。私たちはお座敷でゆっくりと美味しいお寿司を堪能した。食事が終わってお茶が運ばれてきたとき、職人さんも一緒にお座敷に入ってきた。そして、ごきげんよう、お嬢さん、と声をかけてくるではないか。私はその40代ぐらいの職人さんの顔をまじまじと見ると、身なりは整っているし、清潔感いっぱいだけれども、明らかにあの時のホームレスの三宅さんだ。驚いた私は思わず飲んでいたお茶を吹き出してしまうほど、
三宅さんは明るくこう言った。トイレに立った君を偶然見かけてね。最後にご挨拶に伺おうと思って。まだ私はあの日のホームレスが目の前にいる立派な寿司職人だとは信じられない。でも三宅さんは至ってマイペース。笑いながらこう話しかけてくる。元気になったみたいでよかったよ。私はホームレスだった三宅さんがなぜと驚きを隠しきれない。何か騙されているのかと疑う始末。そして私たちのやりとりを上司は不思議そうに見ている。この方とお知り合いなの？私は正直に、実は私が先日あのミスをした時に大変お世話になった方です。そう言うと酔いが回っていたのか、上司も楽しそうに身を乗り出してきた。それは面白そうだ。大いに興味があるな。三宅さんは上司と私の反応を見ながら自分の事情を話し始めた。私が混乱している様子を見た三宅さんはいきなり真剣モードに。実はね、僕はこの寿司屋の跡取り息子なんです。見ての通り、古くからの名店でしょう。親父も僕を徹底的にしごいたんです。さっきまでの笑顔は消えて、一気に真剣な社会人の顔になった。そういえば、先ほど私がトイレに立った時に、カウンターで職人二人が真剣に寿司を握っていたっけ。年配の大将と若い職人だ。二人の顔立ちがよく似ていたので、多分親子であると同時に師弟関係なのだろう。私はそんな風にぼんやり眺めていたはず。まさかその若い職人の方が三宅さんだとは考えもしなかったけれど、跡取り息子の三宅さんは来る日も来る日も大将にしごかれながら寿司を握り続けたそうだ。ただ寿司を握れればいいというわけではない。接客のスキルも求められるし、古くからの常連さんが一番うるさい。少しでもシャリの硬さが違うと、やっぱり大将の握った寿司じゃないと、と言われる日々。自分らしさを全く出せない。店の経営方針に息の詰まる毎日だったそう。それに加えて、連日朝から晩まで働き詰めで、休日は週に1日あればいい方だった。三宅さんの奥さんも手伝いで店に入り、二人三脚で頑張っていたのだが、ある日、三宅さんの奥さんが突然脳梗塞を起こして残念ながら帰らぬ人に。三宅さんの奥さんは誰よりも三宅さんの寿司を認めてくれる人だった。こっそりと大将の寿司よりも美味しいよと言いに来てくれることも。三宅さんは奥さんの支えでなんとか修行に耐えていたから、突然奥さんが亡くなってどうしたらいいかわからなくなったそうだ。僕はね、誰のために寿司を握っているのか、自分が将来何になりたいのかも見失ってしまいました。だって妻のために寿司を握っていたようなものでしたから。三宅さんは目に涙をためながら私にこう言った。三宅さんは奥さんの葬式が終わって明日から仕事に復帰するという時に決心したのだそうだ。一度この寿司屋から離れてみようと。一旦ゼロになって自分のこれからの人生を模索してみようと。そして誰にも言わずに
最低限の日用品とお金を持って私と出会ったあの公園にやってきたのだという。私は三宅さんの行動力に驚きながらも、自分もビールを片手に公園にやってきたのだから同じ立場なのだと苦笑い。そして三宅さんははにかみながら私にこう言ってくれた。僕も寂しくなってつい千秋ちゃんに話しかけました。千秋ちゃんと話し込むうちに自分の欠点がいろいろ見えてきて、そう、僕も現状を不満に思うばかりで、自分からアクションを何も起こしていなかったんです。三宅さんは仕事やプライベートに悩む私に自分を重ね合わせたそうだ。私の人生相談を受けているうちに、こんなに若い子が頑張っているのだから、自分ももっとしっかりしないと、と思い直すようになったのだと。そして慌てて自宅に帰った三宅さんが一番にするべきことは、両親に頭を下げることだったという。寿司を握る技術を上げるためには、大将が厳しく指導するのは当たり前のこと。お得意さんもきっと善意でアドバイスしてくれているに違いないのだから。そしてあんなに俺の寿司をおいしいと言ってくれた妻のためにも、俺は立派な寿司職人にならなくては。それが妻への一番の供養になるはずだと三宅さんは思い直したのだった。案の定、三宅さんのご両親はカンカンに怒っていた。けれども、三宅さんはあるものを見せて、自分が本気であることを示したのだという。三宅さんは笑顔でこう言った。僕の本気はね、これです。さっと調理用の帽子を取ると、青々とした坊主頭が顔を出した。私は思わず大笑い。もう一度一からやり直します。プライドも跡取りのおごりの気持ちもすべて捨てて、いつかお得意さんをうならせる寿司を握れるように。三宅さんは明るくそう言いながら、何度も自分の頭を撫でた。そして最後にこう話してくれた。まさか千秋ちゃんにまた会えるとは思いませんでした。でも本当にあの時君と話せてよかったです。僕を救ってくれてありがとう。私はなぜだか涙が止まらなくなって首を横に振った。上司もぐっときたようで目が潤んでいる。お礼を言いたいのはむしろ私の方。あんなに腐っていた私のどうしようもない愚痴を三宅さんは受け止めてくれた上にたくさん励ましてくれたのだ。見ず知らずのふてくされた女性に、こちらこそ本当にありがとうございました。私もあの時三宅さんに会えなかったらホームレスになっていたかもしれませんね。私がジョークを飛ばすと、いつもは怖い上司が爆笑。三宅さんが、おいおいよしてくれよ、と明るく笑う。帰り際には、三宅さんが店の外に出て、いつまでも上司と私に手を振ってくれた。寿司屋での三宅さんとの再会から1年が経った。私は今も同じアパレルメーカーに勤めている。一つ変わったのは、店舗から本社勤務になったこと。必死になって一から働いていたところ、私の業績を認めてくれた上司が本社へと推薦して押し上げてくれたのだ。恋愛でも進展があって、スポーツジムで出会った人と食事に行く中に、あの頃よりも一見調子がよく見える私も、実は毎日良いことも悪いこともまんべんなく起こっている。落ち込んでしまったり、
愚痴りたいとき、そんなときは三宅さんのお寿司屋さんに通うように。三宅さんとは年齢も職業も全然違うのに、どん底から這い上がった二人は不思議と馬が合うようで、これからもお互いに人生相談をしながらお互いを励まし合いたい。そんな大事な人生の先輩だ。